様々な研究がなされるも未だ謎多き天体ブラックホール。今回はその中からひときわ目を引く研究をご紹介。果たして人間の体がブラックホールに吸い込まれた時、我々の体は一体どうなってしまうのか。痛そう。はいどうも、アルゴメトリのケンちゃんとやみやみこです。ブラックホールとかけまして私の瞳と解きます。その心はどちらも吸い込まれそうです。はい、というわけで今回はブラックホールにまつわる話です。もしも人間がブラックホールに吸い込まれたらという話をしていきたいと思います。全ての物質を吸い込み光をも吸収してしまうブラックホール。そんな宇宙の脅威に吸い込まれた人間の末路とは。ブラックホールの誕生。まずはじめに、ブラックホールとは極めて高密度で強い重力のために巨大な質量が一点に集中し、その重力と密度で空間自体が無限に落ち込んでいく、光すら脱出できない想像を絶する超重力の天体のことを指します。ちなみに想像を絶する超重力とはどのようなものなのでしょうか。例えるならば、ブラックホールの超重力は地球丸ごと一つを1センチほどの大きさ、つまりパチンコ玉ぐらいの大きさまで圧縮するほどだと言います。そんなブラックホールはどのようにして生まれるのでしょうか。それは太陽のような恒星と呼ばれる自ら輝きを発する星が寿命を迎えると生まれます。だからといって太陽が寿命を迎えてもブラックホールになるわけではありません。ブラックホールになるには非常に巨大な質量が必要とされており、現在の推測では太陽の質量の20倍以上の恒星がその生涯を終えるとブラックホールになってしまうと考えられています。そのメカニズムは恒星自体が地球等のような惑星とは比べ物にならない巨大な質量を持っており、その質量による重力の収縮力で内部に熱核融合反応が起こり、外に膨らもうとする膨張の力が発生することで恒星としての形状を保つことができています。しかし熱核融合は永遠に続くわけではなく、いつかは熱核融合の燃料である水素やヘリウム等が尽きてしまうんです。その燃料が尽きてしまった時が恒星の終焉であり、熱核融合に膨張する力がなくなってしまうと、自重による重力で一気に星の中心に向かって落ちていく急激な収縮が始まります。そして起こるのが収縮の反動による衝撃波の発生。これが俗に言う超新星爆発という爆発現象なんです。巨大質量を持つ恒星が最後を迎えると、恒星を形作っていたガスは超新星爆発で吹き飛ばされてしまいますが、急激な収縮による重力源はその場に残り、ついには限りなく高密度で超重力の天体ブラックホールが誕生すると言われています。光さえも吸い込んでしまうブラックホールに我々人間が吸い込まれた場合、一体どのようなことが起こってしまうのでしょうか。いやね、私が思うにブラックホールと黒柳徹子の頭って繋がってると思う。いやじゃないと飴とかお菓子とか頭から出てこないわよ。何言い出してんのお前急に。というわけで今回はブラックホールイコール黒柳徹子の頭説。バカまあね、人間が吸い込まれた後に関しては様々な説が存在するんですが、それらをご紹介していきたいと思います。スパゲッティ化現象。まず一つはスパゲッティ化と言われる現象が起きるとされています。ブラックホールに近づいていくとすると、ある特定の場所から急激に吸い込まれ、光さえも脱出できなくなります。その地点のことを事象の地平面と言います。そこから先、ブラックホールはそこに行けば行くほどその重力は急激に強くなっていきます。そのため、もし仮に頭からブラックホールに落ちたとしたら、足とのわずかな距離の差でもかかる重力の差はとてつもなく大きなものとなり、その結果肉体はまるでスパゲッティのように細長く引き伸ばされ、最後は引き裂かれてしまうんです。これは皆さんが想像する超重力のブラックホールのイメージに近いかもしれません。いやスパゲッティなんて可愛い感じに言われてもお前引き裂かれてるからお前。ホログラム仮説。もう一つ最新の研究によって提唱されている説があります。それはブラックホールに吸い込まれた人間はホログラムになって存在し続けるかもしれないというものです。1974年に車椅子の物理学者として著名なスティーブン・ホーキング氏は、ブラックホールの事象の地平面は燃えており、ブラックホールはごくわずかではあるが常に質量を失い続け、長い年月をかければ最終的に蒸発してなくなるという可能性を主張しました。しかしここで問題になるのが、ブラックホールに取り込まれた物質の情報までもが消失してしまうということです。
何が問題なのかを説明しましょう。まずここで言う情報とは粒子の並び方の状態のことです。例えば同じ炭素原子であっても原子の並び方によってダイヤモンドになったり黒鉛になったりするんです。これは情報という原子の並び方によって原子自体は同じなのに物質が異なるということが起こるからなんです。そしてこの情報というものは量子論の原則では決してなくなるはずのないものなんです。つまりブラックホールが消滅し取り込まれた物質の情報までもがなくなるということは量子論の原則が崩壊してしまうことを意味していることが問題なんです。このことをブラックホール情報パラドックスと呼び、この矛盾に理論物理学者たちは取り組むことになったんです。ブラックホール情報パラドックスは30年もの間にわたって議論が積み重ねられ、様々な理論を駆使した思考実験の結果、ブラックホールに取り込まれた情報は決して消滅しないことが説明可能となったんです。この説が正しいとすれば、理論物理学者のサミヤ・マッサ氏が提唱するファズボール仮説によると、ブラックホールに落ちた人間は完全に消滅するのではなく、見た目の上では立体的なホログラムになってブラックホールの表面に張り付いて保存されるのだといいます。人間の体がまるで蜃気楼のようなスケスケのホログラムになることで質量がなくなり、ブラックホール情報パラドックスの矛盾を起こすことなく情報が保存され、ブラックホールが蒸発するときに外に出てくることになります。ホログラム化ってなんかスケスケになっちゃうの？恥ずかしい。今すぐ吸い込まれるホワイトホール説。最後に紹介する説は人類の夢であるタイムマシンやワープ技術にも関わる説です。人類のこれまでの観測でブラックホールは多数確認されているんですけど、まだまだ謎が多い未知の天体なんです。そしてさらに未知なのがホワイトホールという天体です。ブラックホールが光さえも吸い込む宇宙空間に開いた穴なのに対して、ホワイトホールは逆にブラックホールが吸い込んだ物質を吐き出す出口のような天体だと評されています。実際のところホワイトホールは発見には至っていないんですけど、理論上ホワイトホールは存在しうると考えられているんです。ブラックホールとは相対的な位置づけになるホワイトホール、2つの天体の間にはブラックホールとホワイトホールをつなぐトンネルであるワームホールという空間領域が存在するのではと考えられています。ホワイトホールが確認されていないため、ワームホール自体も未確認の存在ではあるんですけど、この領域は宇宙戦艦ヤマトなどの SF アニメの世界でおなじみのワープ空間ともいえ、時空と時空を光の速さ以上でつなぐことができるのではと考えられています。そのためアメリカのキップソーンたち相対論研究者はワームホールの理論を使ってタイムマシンを考えました。高速で運動する物体の時間が遅くなるという特殊相対性理論の結果を適用すれば、過去に戻るタイムマシンが作れると主張したんです。もし仮説通りにホワイトホールとブラックホールがワームホールによってつながっているとすれば、ブラックホールに吸い込まれた人間は過去にタイムスリップしてしまうのかもしれません。実際に人間がブラックホールに吸い込まれた実例はないので、どの説も理論上の話ではあるんですけど、恐ろしくもあり大変興味深い話ばかりなんです。でもケンちゃんもタイムマシン乗って過去に戻りたい時ってある？いや、まあ僕は今一番楽しんでないですね。なんか私はなんかふと鏡を見ると、タイムマシンに乗りたくなる時あるわね。養子に迎え入れた8歳の少女。しかしこの少女、親を電気柵に押し付けたりコーヒーに漂白剤を入れたりと何かがおかしい。果たして彼女の正体とは？